この度は OVA 首切りサイクル青色サバンとザレ事使いをお買い上げいただき誠にありがとうございます。私は本パッケージの副音声を担当させていただきます。折り紙財閥の末端長トロトロミと申します。と申しましても誰だお前だ感が満載で視聴者の皆様を戸惑わせてしまうばかりだとは思いますが、これだけは最初に宣言しておきます。一番戸惑っているのは私なのです。だって本当はこの副音声純さんと一緒に取り行う予定だったんですもの。それなのにあの方、つまり今画面で喋っていらっしゃる彼女ですけれど、まだスタジオ入りさえしていないって言うんですから。ギリギリまで待ちましたよ。でも電話は繋がらないし、メールは受信拒否されてますし、挙句の果てにはどうにか直にコンタクトを取ったエージェント、プロのプレイヤーの話によれば面倒くせえから行かねえとのことでした。なのでもうこれ以上は待てないということで見切り発車いたしました。本編に登場していないどころか多分誰も知らないであろう私がしばらくアテンドさせていただきます。いえ、私たちはまだ諦めていません。ジュンさんをこの現場に連行するため何百万人という人間が今動いています。期待はしていませんけれど諦めてはいません。この映像が流れている30分以内にあの偉大なるバカは来てくれるんじゃないかと儚い望みをつなげています。なので副音声の出だしは私一人でお願いします。長トロトロミです。カワバンガー。さてではご挨拶はこれくらいにして本編映像について詳しく触れていきたいところです。先ほど迂闊にも名前を出してしまいましたが、考えてみればこのアバンタイトルではジュンさんがジュンさんとして紹介されているわけじゃないんですよね。というより本パッケージにおいてはおそらく相川純という請負人の名前は明示されていないはずです。赤髪イリア様が彼女を島に招聘したとおっしゃるのはサイクル第2巻でのことでした。略し方サイクルで合ってますか。何分このパッケージで描かれる出来事が起こったのは私が10代の頃ですので、副音声解説に不手際があればお詫びいたします。全部純さんのせいです。こうして見るとこの頃の純さんは私の知っている純さんとはだいぶ印象が違いますね。妖艶というのでしょうか。私が知り合った時の純さんはもう少し知気にあふれた方だったように思います。彼女のような放蕩無頼な方にも歴史があるということでしょうか。何せもう10年以上前のことですからね。もっともあの方の場合10年経って若返った感じもありますけれど、お相手の少年くんはご愁傷様というほかありませんが、こんな風に純さんから対面で詰問されるなんて考えただけでもゾッとします。とてもこんな無表情ではいられませんよ。私だったら泣いちゃうかもしれません。って言ってる間にアバンタイトル終了しましたけれど、まだ来ませんか。あの人第1巻の出番終わっちゃいましたよ。このあとどれくらい出てこないと思ってるんですか。そもそも冒頭で主人公の男の子を問い詰めている女性の正体は伏せられたまま本編に突入するんですよね。エンディングテーマでテロップが出るでしょうし、またパッケージにもお名前が記載されるでしょうから、相川純が女性だってことまでは第1巻の時点で判明しますけれど、その点ももともとは秘匿されたままでエピソードは進行する作りだったとか。ただやや先走った説明をさせていただきますと、赤髪イリア様がこの島カラスの濡れ場島に天才を集めてサロンを形成しようと思いついたきっかけが純さんとの出会いだったと聞いています。純さんとの出会いが赤髪イリア様を言うならば天才マニア、天才コレクターにさせたというのでしょうか。そう思うとこの映像もこの後起こることになる凄惨なる事件も純さんが原因なのですね。というわけで A パート開始です。あ、来ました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 、純さんが来ました。一旦収録を止め、あーダメだ、めっちゃ怒ってる。やめて、その20度は絶対開けないで。絶対絶対絶対、あーぶっ壊しちゃった。おい、こらてめえぶっ殺すぞ。その位置から喋ってマイクに声が届くくらいの大声で怒鳴らないでください。そしていきなり殺すって言わないでください。どんな副音声ですか。さっき私のことを偉大なるバカって言ってなかったか。ぶっ殺すぞ。なんで防音設備の整ったスタジオ内での発言が届いてるんですか。どんな地獄耳ですか。地獄耳っていうか、あなた生きてるだけで地獄ですよ。ったく、あんな大行な迎えをよこしやがって。ぶっ殺すぞ。何回ぶっ殺すぞって言うんですか。私を喋らすためだけに何百万人犠牲を出すつもりだよ。お前名前なんだっけ。
自然薯オクラだっけ。自然薯オクラってニュアンスは似てますけれど、長トロとろみです。で何すりゃいいんだ。犠牲になった連中の弔いにちっとくらいは付き合ってやるぜ。オクラちゃん。オクラちゃんじゃないです。ただでさえ誰だかわからない私なのに混乱させるようなこと言わないでください。弔い？え、迎えにやった人間を全員葬っちゃったんですか。葬ってないって言ったら嘘になるな。葬ったって言ったら犯罪になりますよ。ジュンさん、とりあえず座っていただけますか。はいはい。おお、懐かしい映像じゃねえの。懐かしい映像だし、懐かしい場所だし、懐かしい連中だぜ。いつだこれ。私の名前も忘れていたジュンさんが彼らとこの島を覚えているとは思えないんですが。バカお前、冗談だよ冗談。私がオクラちゃんの名前を忘れるわけねえだろ。オクラちゃんで定着しちゃってるじゃないですか。うっせえな、私に合わせて解明しろよ。そんな理由で解明したくありません。しかも自然薯オクラという名前に。なんだよ、全国の自然薯オクラさんに失礼だぞ。お前全国の自然薯オクラさんを敵に回す気か。一人もいないでしょうそんな人。第一、あなたが礼儀を語りますか。まずは収録現場のテーブルの上で足を組むのをやめてください。なんだよ、私を敵に回す気か。ぶっ殺すぞ。5秒に1回すごまないでください。その頻度でぶっ殺されていたらさすがの私も生きていられませんよ。じゃあ死ねよめんどくせえ。私の命を軽んじすぎじゃないですか。いいからさっさと解説しろよ。このアニメーションは一体何ぞや。何ぞやって。私の仕事は視聴者の皆様に副音声解説することであって、ジュンさんに副音声解説することじゃないんですけれど。なんで私があなたをもてなさなきゃならないんですか。だってお前指針一興の相川淳係だろ。ヘビーな仕事ですよ。イリアのやつ、今もまだこの島でサロン生活を送ってるんだっけな。この頃はまだ試行錯誤の段階ってやつか。そうですね、何分隔離された環境ですから、私も詳細を把握しているわけではありませんが、現在はこの頃よりさらに屋敷内のホスピタリティは高まっているそうですね。ああそうそう、それは聞いた。ミオリちゃんから聞いた。ミオリちゃん、軸本ミオリさんですね。確かに彼女は若き天才です。その山茜さんあたりと比べても全く見劣りしないと言えるでしょう。あいつもあいつで相川淳係だからな。どういう基準で選ばれてるんですか相川淳係。私がこの島にいた時は光が相川淳係だったぜ。三つ子メイドの一人ですか。それは少し意外ですね。てっきりテルコさんかと思っていましたけれど。そうとも言えるぜ。あの三つ子は全員同じやつみたいなもんだからな。ザレ言使いのイーちゃんは光がお気に入りみたいだったけどな。それだって本当に好みなのはあかりだったのかもしれねえし、本命はテルコだったのかもしれねえけど。無表情で無感動な割に結構気が多いですね。当時19歳だろ。だったら普通だろ。クックック。私も19歳の頃は男のことばかり考えていたもんだぜ。おお、嘘をつかないでください。19歳の頃ってあなたが一番横暴に暴れていた頃じゃないですか。ビルというビルをドミノ倒しみたいに倒壊させていた頃じゃないですか。でも時期的にはそのあたりなんですか。ジュンさんがカラスの濡れ場島を最初に訪れたのってよく覚えてねえけど、もうちょっと後じゃねえの。私がワンパクだった頃に訪れてたんなら島が沈んでねえわけねえし。ワンパクじゃ済まされないレベルの大災害でしょう。ワンパクどころかあなたの腕真っ赤な血に染まってますよ。お、うまいこと言うね。ぶっ殺すぞ。うまいこと言ったら殺されるルールなんですか。どんな世界観なんですか。私が赤髪イリア様だったら、たとえどんなに天才的でもジュンさんだけは絶対に招きませんよ。けっ、そんなんだからお前はイリアになれねえんだよ。なりたくないんですけど。私にもなれねえぜ。なりたくないのに異常ですね。なんだよ、私になるくらいだったら自然薯オクラになった方がマシだと言わんばかりじゃねえか。参上になりました。自然薯オクラを気に入りすぎでしょう。名前だけでも覚えて帰ってほしいのに、その名前をごちゃつかせるってどんな嫌がらせですか。今でも滞在する天才どものメンツは入れ替わり立ち替わりって感じらしいけど、この頃のメンツはどんな感じなんだっけ。絵描きと占い師と学者と料理人と、船木幸は技術者枠だっけ。そうですね。ジュンさん、船木幸さんのことを船木幸って呼んでるんですか。船木幸機関のご令嬢ですよ。絶縁娘だろうが。そのあたりイリアと話があったんだろうな。
そのあたりってアニメーション的にはどの程度まで説明されてるんだ？どうでしょう、伏せるべきところは伏せられてると思いますが、コンプライアンス的に全てをつまびらかにするわけにはいかないでしょうし、だからこそテレビ放映されない OVA での発売なのかもしれませんね。はは、筋肉マンの1回目の超人オリンピックみたいなもんだ。少年漫画への造形の深さをここで出されましても。そういえばアニメーションはいかがなんですか？ああ、さすがに私ももう年だからな、最近の作品はあんまり見れてねえや。魔法使いプリキュアくらいしか見れてねえ。リアルタイムじゃないですか。ところで OVA ってオリジナルビデオアニメの略だと思うんだけど、 DVD の場合もOVA でいいのか？ OAD という場合もあるそうです。オリジナルアニメ DVD の略で。でも DVD 自体デジタルビデオディスクの略で、真ん中にビデオって入ってますので、 OVA という略称もそのまま使い続けても支障はないそうです。うーん、まあ OAD だと政府開発援助みたいだもんな。それは ODA です。あるいは織田信長見て。それも ODA ですが、誰も ODA を織田信長みたいだとは思いませんよ。あなたの性格を織田信長みたいだとは思いますけれど。はあ、お前がノブの何を知ってるんだよ。織田信長をノブとは略さないでしょう。なんだよ、長としては一加減あるのかよ。やっと私の名前を認識してくれたかと思ったら長呼ばわりですか。あれ、ひょっとしてナーガって呼んでほしいわけ？スレイヤーズスペシャルみたいに。100歩譲ってナーガはともかく、スレイヤーズスペシャルみたいに呼ぶのはやめてください。あんな格好したことないです。たまにはああいう格好してもいいんじゃねえの？いつもぴっちりお堅いファッションに身を包みやがって。ジュンさんこそいつも赤すぎるでしょ。そんな色合いにこだわらなくてもあなた十分ゴージャスで目立ってますよ。こういう言い方もおかしいですけれど、アニメ映えしますよね。人を実写化が難しい、難しいみたいに言うな。ジュンさんを実写化が難しいみたいに言ってる間に A パートが終了しそうなのですが。へえ、 OVA にも A パートとかあるんだ。 B パートは実写かな。 A パートの A はアニメの略じゃないです。 A パート終了です。それでは B パートの副音声を景気よく始めたいところだったのですが、偉大なるバカがまたいなくなりました。遅刻して早退するって不良すぎるでしょ。副音声史上初を、あの方は初回からどれだけグランドスラムするつもりなんですか。現在全力を挙げてスタッフが捜索しておりますので、またしばらく私の一人副音声にお付き合いください。長トロとろみです。断じて自然薯オクラではありません。でもまあ、あの偉大なるバカ、もしくは無駄な天才こと相川純さんがいないのはチャンスとも言えます。混ぜ返される前に副音声として最低限の役割を果たしておきましょう。首切りサイクル青色サバンとザレゴト使い、原作は講談社ノベルス、もしくは講談社文庫から発売されている小説です。今日を急がないために実際にあった事件をフィクションとしてまとめたモキュメンタリーとでも言っておきましょうか。さながらシャーロックホームズの事件簿のように。最近になってデジタル版も販売されたようですので、そちらもよろしくお願いします。親本が発売されたのは2002年の2月になりますから、その頃は電子書籍がかように市場を席巻するなんてまだ誰も予想していなかった頃ですね。電子書籍が今のように身近になるにはスマートフォンの登場を待たねばなりません。ちなみに受け負い人としてジュンさんがまさにその電子書籍と対決する物語が紙媒体としての雑誌メフィスト最終号に掲載されています。何でも敵に回しちゃう方ですね。そんなジュンさんや及ばずながらこの私の冒険譚は最強シリーズなどと呼称されておりますが、その原点は首切りサイクルから始まる一連のザレ事、つまりはザレ事シリーズということになります。この度ザレ事シリーズの第一作がアニメーション化されたわけですね。ザレ事シリーズは首切りサイクル青色サバンとザレ事使い以降、第2作首絞めロマンチスト人間失格ゼロ崎等式、第3作首吊りハイスクールザレ事使いの弟子、第4作サイコロジカルカッコジョー移り木外助のザレ事殺し、サイコロジカルカッコゲ光れ者の小歌、第5作人食いマジカル殺戮奇術の二王の宮兄弟、第6作根こそぎラジカルカッコジョー13階段、
根こそぎラジカル（括弧中）赤き制裁 vs 大々なる種根こそぎラジカル（括弧下）青色サバンとザレ事遣いと続きます。タイトルだけ列挙しても伝わりづらいとは思いますが、ただ基本的にそれぞれ独立したお話となっておりますので、全部読まなければならないということはありませんし、そもそも読んでなくとも OVA 首切りサイクルを楽しむ上では何ら支障はありません。あくまで参考として、世界観を共有するシリーズとして私たちの最強シリーズの他にもう一つ人間シリーズというストーリーラインもございますが、そちらは私からすると触れにくい物語ですので割愛させていただきます。覚えていただきたいポイントとしては、こうして副音声を語っている私から見れば、あるいはその後の時代を生き延びた純さんから見れば、アニメーションで描かれる出来事は10年以上前にあったことだという点でしょうか。なのでさっきの電子書籍のお話じゃないですけれど、なんで誰もスマートフォン持ってないんだというような疑問も当然生じるかと思いますが、どうか見過ごしてください。船木里さんのエンジニアとしての技術もあくまでその頃をベースとしたものになるでしょうし、園山あかねさんの学識も当時の時代背景を考慮した範囲内となります。唯一の例外は未来を見通せる姫名真希さんくらいのものでしょうか。メディアミックスに際して現在に合わせて内容を変えるという手法もあったとは思うのですが、あくまで再現にこだわったということでしょうかね。さて、この OVA は全8巻を予定しております。ブルーレイ版 DVD 版が毎月1枚のペースで8ヶ月連続刊行される予定になっております。もちろん占い師ならぬ身にはこの先何が起こるか分かりませんので、ひょっとしたら全10巻になるとかそんなトラブルもあるかもしれませんが、私が聞いている限りでは全8巻です。ブルーレイ版でも OVA って言うんでしょうか。まああまり表記にこだわっても意味はありません。 BD にせよ DVD にせよ、このパッケージはまだ第1巻なので出来事の内容について明かせる情報はそう多くないのですが、こうして私が長々難々している副音声という特典について触れておきますと、これはまあ先ほど申し上げました通り、どうしても生じてしまう時代性のズレを少しでもアジャストしようという企画です。企画でした。初っ端から企画倒れの感が否めませんが、まあ本編でも登場してらした相川淳さんを中心に最強シリーズのキャラクターで実況と解説を行おうというわけです。淳さんを中心に据えたのが一番の失敗でしたが、まあこればっかりは他の人にやらせるわけにもいきませんでしたしね。淳さん以外にはあんまり当時を知る現役の証人がいないっていうのも大きいです。とりあえず1巻のパートナーは私ですが、2巻や3巻では ER3 システム研究所の現代の七愚人が淳さんのお相手を務めたりしますので、こうご期待。こいたいのはどちらかというと助けですけれどね。あとはただいま。お、やってんな淳さん。そんな気軽に何事もなかったかのようにどこ行ってたんですか。んコンビニ、今日ジャンプの発売日だったの思い出してさ、ほら月曜がハッピーマンデーだから。中学生みたいな行動を取らないでください。あと買った帰りに世界を救ってきた。またですか。世界を救ってる暇なんかあったらおとなしく座って映像の解説をしてください。お前も結構おかしなこと言ってんぞ。いいけどよ別に。確かに世界を救うのも副音声も請負仕事としちゃ同列だしよ。言いながら机の上に足を乗っけないでください。私完全に淳さんのハイヒールに対して喋ってるじゃないですか。蹴られそうで怖いんですけど。蹴られるのが嫌なら踏んでやろうか。取引がおかしいです。今どういうシーン。殺し合いはまだ始まってねえのか。殺し合いなんていつまで待っても始まりませんよ。少なくともこの第1巻では。賢明な注釈だな。実際のところこの第1巻はプロローグなのでしょうか。あるいは嵐の前の静けさって感じかね。一箇所にこんな奇人変人を集めて何の事件も起きねって方が不思議だけどな。そりゃまああなたの場合はそうでしょうね。淳さんから見てこの時のメンツで一番の奇人変人って誰になりますか。第一巻ではまだ全員が紹介されたわけではありませんけれど、アバンタイトルで触れられてましたよね。アバンタイトル？なんかあったのか。
あなたが遅刻して見逃したあなたの出番があったんですよ。どうだろうね。奇人変人つってもそれぞれ方向性があるからな。それこそ一箇所に集めたから個性が際立ってるだけで、例えばその山茜なんて七愚人の一人としちゃ結構馴染んじゃうキャラクター性なんじゃねえの。伊吹かなみの性格も絵描きとしてはスタンダードなタイプだろ。2000万ドルの絵を叩き割りましたよ。逆に言えばそれは絵描き以外には許されない行為だろ。メイド以外の人間がメイド服を着ていたらただのコスプレになっちまうのと似たようなもんだ。はあ、分かったような分からないような例え話ですね。例え話とも言えませんか。実際この時この島には4人もメイドがいたわけですしね。そういう意味じゃ一番の変人はやっぱザレ言使いのイーちゃんなんじゃねえの。自分は凡人だみたいな顔していかにも肩身狭そうにしてるけど。さようですか。単なる環境の違いとも言えるがね。奇人変人ばかりが集まっちまったら結果として平凡な人間の方が目立ってしまうみてえなもんだ。お前は私の遅刻を責めるけど、お前以外の人間が全員遅刻していたら単にお前が早く来すぎた慌てん坊になるのと同じだぜ。純さんのは遅刻というよりサボりですからね。みんながあなただったら社会が成り立ちませんよ。社会ね。カラスの濡れ場島もカラスの濡れ場島で一種のコミュニティなんだろうな。あるいは赤髪本家から追放されたお嬢様に大規模に施されている箱庭療法みたいなもんなのかね。追放された事情はいくら副音声でも第一巻ではまだ触れない方がいいんですよね。隠すようなことでもないけどな。その存在を隠されるために赤髪イリア様は島流しになったんだと思いますけれど。別にミステリー小説ってわけじゃないんだからネタバレをそこまで気にすることねえだろ。原作はミステリー小説です。アニメーションもだからミステリーアニメですよ。なので言っても無駄だとは思いますけれど、ジュンさんこれから8巻分副音声を行う上では夢気をつけてくださいね。言っても無駄と思うこと言ってんじゃねえよ。私がこれまで一度だって何かに気をつけたことがあると思うのか。そんなライフスタイルでよくもまあ現在まで生きてこられましたね。あなたがこの事件から10年以上生き残っていることが奇跡ですよ。何回か死んでるけどな。まあまあ生きてんのは死んでるのと同じだぜ私の場合は。だとしたらあなたの命こそがミステリーですよ。まイリアのプライベートを副音声で暴露しようってほど私の性格も悪くねえさ。そんなもん大して面白い話題でもねえしな。確かに面白くはありませんね。第何巻か知らねえけどこの先どっかで語られることにはなるんだろうから、正直ここで私が伏せても意味ねえとも思うけどよ。むしろここで犯人の名前をペロッと言っちゃったら第一巻で完結できるんじゃねえの。まだ事件も起きてないのに犯人の名前言わないでください。第一巻で完結しちゃったらあと7巻何をするんですか。さあ海辺の生物でも紹介すれば。映像としては綺麗ですけどね。この一巻ではザレ言使いのイーちゃんはその山茜、姫名真希、伊吹かなみって3人の天才と接点を持ったってわけか。くなぎさちんを含むと4人だな。どうせならあと1人会っちゃえばよかったのに。味を占めた料理人ですね。仕方ありません。彼女は招かれて島にやってきた天才のはずなのになぜか厨房で働いていますから。実は一番の変人は料理人だったりしてな。それもまた彼女のまともさがこの島の中ではどうしようもなく浮いてしまうということなのかもしれませんけれどね。榊深夜のような人間は純さんの目にはどう映るのですか。なんとも言えないね。伊吹かなみに対する榊深夜、あるいはくなぎさともに対するザレ言使いのイーちゃん、私にはそういう助手役みてえなのがいたことがねえからな。確かに私は助手ではなく相川純係ですからね。厳密には共に事件の捜査に当たるパートナーが一度もいなかったわけじゃないんだけど、みんな死んじゃったからな。相棒殺しの異名を取ったもんだぜ。異名が相棒殺しだったら殺しているのは純さんなんですけれど。うっせえな、ぶっ殺すぞ。裏付けないでください。相棒殺しの異名をやめてください。私は殉職という形で務めを終えたくはありません。相川純係は終身雇用だぜ。ほぼほぼ奴隷契約ですね。
つうかそろそろ B パートも終わっちまうんじゃねえの。なんだ楽しい時間はあっという間だったな。あっという間だったのはあなたが持ち時間の半分近くスタジオにいなかったからです。私にとっては永遠にも近い辛い時間でしたよ。わかったわかった、そこまで言うならもう一人にはしねえよ。それはそれでいたしかゆしですね。この第一巻だけ見てると、なんでザレ事使いのイーちゃんがクナギサチンに同行してんのかはよくわかんねえんだっけ。そうですね、でもそれは後々明らかになっていくと思います。完結まで8ヶ月か、先は長えな。私だったらその間に世界を800回くらい救ってるぜ。大言壮語とは思いませんが、あなたの場合それ以上に世界を滅ぼしかねませんからね。普通に8回副音声を務めてほしいものです。個人的には後半ではジュンさんがどういう人たちとコンビを組んで副音声解説を行うのか気になりますけれど、まだ第3回目までしか発表されていませんから。そこも様子見しながらってことなのかね。だとするとお前の再登板もあり得るってこと？絶対に嫌です。再登板するくらいだったら引退します。そこまで嫌がられたら傷つくぜ。案外繊細なんですね。じゃあお前の次の出番は最強シリーズがアニメ化される時か。早くてもさらに10年先ですね。 B パート終了です。エンディングテーマです。みてえだな。なあ、オープニングテーマはどんな感じだったんだ？見た覚えがないけど。そりゃ見てないですからね、遅刻してきたあなたは。でもどちらにしても第1巻ではオープニング映像はありませんでしたよ。第2巻からのお楽しみということになります。へえ、じゃあ第2巻の副音声収録じゃ遅刻しないようにしなきゃな。まず振りですよね、それ。大丈夫大丈夫、次のパートナーはガゼルなんだろ。あの若さで七グジンに推挙されたラツワンを発揮してきっと私を遅刻させないための策を練ってくれるはずさ。どんな他力本願ですか。インパラ支局長の気苦労が知れませんよ。これエンディングテーマが終われば終了？時間予告とかねえの？できれば予習しときたいんだけど。なんでもうすぐ終わるって段階でいきなり真面目になるんですか。スロースターターすぎるでしょう。で、あるの？ないの？ありますが別立てです。別撮りです。副音声はエンディングまでです。なんだ、やる気なくしたぜ。気分屋すぎるでしょう。ジュンさん、そろそろお別れのご挨拶をお願いします。何かいいことあったらいいね。それは違う世界観の副音声です。次までに独自の締めのセリフ考えておいてください。お相手は長トロとろみと相川純でした。とお疲れさん。第2巻と最強シリーズもよろしくお願いします。